皆さんこんにちは。今回なんですけど、三が日が終わった後に個人的に起きがちだと思ってるんですけど、コイン稼ぎのモチベってなくなってません？これ毎年ありがちだと思ってるんですけど、どうですかね？結構なくなってると思うんですよ、モチベーション。やっぱり今までの目標ってのはジダイとかガストンだったわけですからね。それが終わってしまって、まあ、目標を失ってたわけですし、大体の方はやっぱり100万とか1000万とか貯めてたわけですから、一気になくなって、いやまた貯めんのかってなると思います。ってことで、今回はモチベをまた回復させるアドバイス的なものができたらなということでやっていきたいと思います。よろしくお願いします。で、まずすごい矛盾したことをいきなり言うんですけど、ぶっちゃけやんなくていいです。どういうことかと言いますと、飽きたら無理にやる必要ありません。やらなきゃいけないは続きませんし、楽しいと思ってできないなら、それはやんなくていいと思います。本当に楽しいと思えるものをやりましょう。ただ、好きチケだけは確保。つまり、イベントとピックアップ完売。これだけは何があってもやっておきましょう。後々ハマった後に後悔しますからね。あの時やってればこいつスキル満年に特訓になってたのにとか、起きがちです。あと、今回の新ツムが、まあ、こいつ好きなので、できればこの子たちも欲しいですね。で、個人的になんですけど、強いツムを手に入れるために三が日まで頑張ったわけですよ。なんで、今後新しい強いツムを手に入れるためにコインを貯めましょう。あるいはこのツムスキル5にするために頑張るとか、目標を立てることが大事かなと思います。いや、そんなんでええんかって話ですけど、絶対に1年に強いツムってのは何かしら来ます。今年もきっと来ます。それがいつなのか分かりませんけど、何かしら来ると思います。特に2月3月とかは新しい人が始める復帰勢が多いとかもあって、強い奴らが来る可能性っていうのが高いです。何よりペアツムですよね。ペアツムって取り逃がすと後とめんどくなるし、僕も去年の3月のヴィランやってなかったんですよ。だから今の僕のコブラジャファーとアースラ喋んないんですよ。なんで、やってないとやっぱ何かしら後悔するんですよ、ツムツムって絶対。だからやってないのは別に罪でも何でもないけど、ツムツムはまたハマる時期っていうのが必ずあるゲームだと僕は思ってます。その時に痛い目に遭うので、やっぱり目標をつける、それは何だっていいんですよ。一番いいのは強いツムを手に入れるとか、スキル上げる、なんなら来年の三が日も貯めるとかでもいいと思います。ここは初心者ぬるゲーなんでね、このゲーム。目標をつけることが大事だと思います。ってことでね、今回の動画また早くなってしまったんですけど、今回の動画は以上になります。よかったらチャンネル登録や高評価などよかったらお願いします。それでは。